にそれぞれ名詞があります。生まれてばかりは子馬をお腹、2歳馬はバーガ、3歳馬はショコリン、4歳馬はシャチャーロン、5歳馬はサヨーロン、6歳以上はイフナスになります。また手に物のことをアザラガと言います。それでは次の曲を聴いていただきましょう。モゴヒウマという民謡です。モゴが日本語に訳すると蛇という意味です。蛇のように素早い茶色の馬を叩いた歌です。歌うのはマンツマです。歌詞は、いわきで生まれた黒い馬から生まれた子馬よ、地方のナーダムで優勝したモゴヘル馬よ、山の上で生まれた頭の良い水の馬の子馬よ、国家のナーダムで優勝したモゴヘル馬だよ。では曲をどうぞ。